からどんどん派生して。そうこのさ地下活動みたいなのがさ、要はさ YouTube で上げてるだけだとさまた違うライブと違うじゃん、だから結構この両面やってたのが結構俺はでかかったと思うんだよな。ライブもやらざるを得なかった状況だったからね。